としても突破する。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。来光の突き立て。かの者を守りたまえ。かの者に風のごとき軽さを。かの者の傷を癒したまえ。強くなったことを実感する。二度もこの精霊よ。誰だ。私はバルディア。バルディア。
炎の巨人。さあかの者の剣とな。かの者に風のごとき軽さを。かの者に力を。かの者の剣となれ。今楽にしてやるぜ。今楽にしてやるぜ。守る盾とな。かの者に風のごとき軽さを。かの者を守りたまえ。また強くなっちまったな。
ゴンが逃げていきます。弱っている今のうちに追撃。しかし、ナーゲが現れるとは。おそらく、そうでしょう。これも邪悪なる力のせいなのか。その昔。そうか。これが海賊として名を馳せた、俺の力だ。激しい戦いの末、ついに邪竜を撃退したレディンたち。